全部ですか？鍵かけなくて。じゃあ何でしたっけ？マスオ TV。 はい、マスオ TV と、せーの。なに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 、打ち合わせしてたの？突然で見つけちゃった。新立美香です。え、新立さんのキャッチフレーズってあるんですか？じゃあ作りましょう、オープニング。はい、ということでね、今日はね、このメンバーでね、ちょっとたこ焼きパーティーをしていきたいと思います。イエーイ。ちなみにたこ焼きパーティーは初めて？初めてです。はい、一人でやってございます。寂しすぎる。寂しすぎるわ。ってことで、はい、でね、なんかいろいろ買ってきたんで、いろんなたこ焼き試すのと、最後にね、Sソースで、すんごい辛いたこ焼きを作って、ロシアンたこ焼きやっていきたいと思いますんで。よくあれ、歌披露であるやつ。歌披露でもあるかもしれないけど、他の歌んだ披露、歌披露のやばい。やばい、やばい。楽しくやりましょう。イエーイ。え、マスゴレン術師作れる？作れるよ。俺作れるよ。いや、ほんとに、うん、え、これも全部入れるんですか？入れるかな。じゃあこれになんかタコとか入れてってください。あ、ごめん、火ついてなかった。すいません、すいません、火ついてなかった。やってて、どうぞどうぞ。どっちなの？もうね、自由なんですよ。自由。あ、俺は勝ちだ。やってみます。絶対勝てないです。それ。あ、シルタコ。もう一回。待ってよ。どうしたい？ちょ、全然興味ない。まあ、でもこんぐらいでもう一回やった方がいいんだよ。あ、で、焼けてきたから、これ、こういう風に。すごい。切ってって、こう、一つのところに組み込むみたいな。ほら。さすが、一人でたこ焼きやる団長、うん、慣れてるね。プロいから。え、新立さんは料理してるんですか？料理はします。新立さんに高評価じゃないですか、料理できるの。なんかうまくできなそうな人と思います。え、どれ、新立さん、これできます？私たち多分外から見守ってるんですけど、本当にマスオさん、たこ焼き焼いたことあんの？この前焼きましたよ。それお友達が焼いてくれたんじゃなくて？いや、お友達も焼いてくれましたけど、みんなで。油なんか弱くない？わ、うまい。え、なんか、こう、わっ、グッて、グッて入れて、クッて、クッて。おお、すげえ、綺麗だ。はい、ウームの方でーす。イエーイ。初披露じゃないですか？確かに。そうですね。え、大丈夫ですか？ね、大丈夫なんですか？実は今、ウームの方に撮影していただいてて、お手伝いしてもらってて、イエーイ。なんかうまいっすね。え、そういうの、なんか、え、関西の人とか。全然関係ない。あ、そう、新潟ですよ。え、新潟のどこ？村上市。え、村上市か。なんと地元動画始まる。よし、旅よう。イエーイ。ということで、たこ焼き完成したんで、イエーイ。じゃあ食べましょう。おー、美味しそう。たこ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 焼き。マンとマン。たこ焼き。あかねちゃんも食べましょう。たこ焼きマンとマン。いただきます。じゃあみんなポイント、ポイント、確かに。暑い、暑いんじゃない？すごい猫舌なんですけど。あー、あー、怖い、ほんまに。意外と平気？うん、美味しい、美味しい。でも美味しい、美味しい。うまくない？え、正直。正直。じゃあ、ポイント言うよ。はい。じゃあ、じゃあ俺から行くね。トゥレイスマスポイント。80点。じゃあ、なんで先？ポイント。え、でも俺はもともと厳しいってことを伝えてるって、うん、知ってる、知ってる。この前俺がデザート作ったら33点だったから。そう、みんななんか俺がなんかひどいやつだった。33ですごい高得点なんだ。あ、そうなんだ。いや、ブルルルピシッ22点。なんか範囲は、うん、なんかちょっと粉っぽさがあったような気がするね。だって粉物だもん。じゃあ、じゃあなんか銀だ、ま、だ銀だこを100点として比べたら、銀だこを100点か、うん、それはレベル高い。いや、でも全然ね、愛情がこもっててよかったよ。よっしゃ、愛情ゲット。ミカちゃん、まだ食べてます。死んだです。ポイント、ブルーテンテン、フォーティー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 ン。
40点。なんか味がなんかあんまりしない。ほらほら味がしない。出汁入れた方が良かったのかな、これに。なんか入れた方がもっと美味しいかもしれない。美味しくなりそう。多分これとマヨネーズに頼りすぎた。そうそう。あ、そう、うん、ソースとマヨネーズの味頼りすぎた。厳しい厳しいな。いやでも3人によればね、いやでも普通にね、友達の中で食うんだったら、友達の中で食うんだったら OK だね。はい、よし、楽しいたこ焼きパーティーでした。え、でも食べるんでしょ。うん、食べよ、よし食べよ。